どうも、後藤輝樹です。DM 読みます。こんな質問するのって間違ってるかもしれないんですけど、ゴミ拾いって基本何持ってってますかね？今度海岸清掃をするのですが、やはり経験者に聞く方が良いかなと思いました。っていう DM です。ありがとうございます。僕、ゴミ拾いしてるけど別にこれ海岸清掃の経験者じゃないんでちょっとよくわからないんで、海岸清掃はちょっとわからないですけど、海のね、海岸の性質はわかんないですけど、で僕がじゃあゴミ拾いでいつも何、どうやってゴミ拾いしてるかっていうことだったら話せるんで、それを話したいと思います。基本的には、まあ、袋、ビニール袋、スーパーでもらえんじゃんか、ゴミ袋、こんぐらい、ビニール袋大きいね。ちっちゃいのだとあんま入んないからさ、こんぐらいのあるじゃんか。まあ、それを、まあ、そんな、もう別にちっちゃいのでもいいんだよ。ちっちゃいのでもいいんだけど、とにかくスーパーのビニール袋とか。まあ、なかったら、100均とかで買うとか。でも100均とかで買うよりさ、スーパーでさ、余ったビニール袋をさ、そこに入れちゃえばいいじゃんか。半透明なやつとか白い透明なやつとかあんじゃんか。それを使う。それをまあ一つ用意する。で、まあそれ一つさ、用意するんだけど、たまにさ、ビニール袋とかが落ちてたりするの、路上にね。で、それをさらに拾って、ゴミ拾いしながら拾って、それをさらにゴミ袋として活用するっていうパターンもある。それは、それ運次第だけど、とにかく1個だけ持ってく感じ。だってもう1個も2個も3個も4個も持ってったらもうしんどいじゃんか、そんな。基本的にはさ、帰り道とか、帰り道にゴミを拾っていくみたいな感じなのよ、俺は。その、まあ、行く時にさ、ゴミ拾ってたらさ、ゴミ捨てらんないから、帰るときに、駅から自宅まで拾っていくとか、そういうイメージ。例えば。そしたら自分のところのゴミ箱で捨てられるじゃんか。で、ビニール手袋用意します、ビニール手袋。100均とかで100枚ぐらい入ってるの売ってるんだよ、ダイソーとかで。で、ビニール用意して、それをつけて、もう手で掴んでいく。そしたらさ、簡単じゃんか。そのね、手袋2枚と、そのゴミ袋。で、軽いじゃんか。で、それちょっと畳んだりなんかして、こう、入れとけるじゃんか。カバンとか、ポッケとかに。だからもう、いつでもゴミ拾いできる状態だよ。そうしとくと、帰り道。なので、その、帰り道、そのビニール手袋を装着して、こう、ゴミ拾って、缶とか、瓶とかそういうのは分別して捨てて燃やせるゴミだけこう縛って、捨てると。で最後これ残るじゃんか、ビニール手袋。その場合こうビニール手袋を剥がして、でもう一個ちょっとちっちゃいビニール手袋、ビニール手袋じゃないちっちゃいビニール、スーパーのさ、なんかこう買い物かこうスーパーでこう買って買い物した後になんかこうなんかビニールこう取るとかあんじゃんか、ああいうのとか、まあ、ちっちゃいビニール袋で持ってくんだよ。そうするとさ、その汚れたこのビニール手袋こう取るじゃんか、綺麗に。自分の手が汚れないように。それをこう、ビニール袋、ちっちゃいビニール袋なんか入れて、そのビニール袋縛って、それをゴミに捨てる。だから、拾ったゴミ袋と、ビニール手袋を処理した、袋を両方捨てると。それで僕は、清掃、いつもだいたいゴミ拾いをしてるって感じです。まあだから海岸清掃とは違うからね、ちょっとわかんないんだけど。まあ海岸清掃とかだったらこう、トングみたいなのあるんじゃないか、なんかこう、つまむやつとか。そういうのもいいかもしれない。海岸清掃の場合。うん。俺トングとかさ、持ってけないじゃんか。そのトングっていうか、そのゴミ拾いバサミみたいな、こう、あね、どっか移動するとき。でも、その使い捨てのビニール袋とかゴミ袋だったらもう、軽いし、ポッケとか、カバンとか入れられるんで、そうやってやっていってます。なので、まあ、こんな感じです。参考になりましたら幸いです。お前ら、愛するぜ。